ところで何してるの？実験に必要な素材集めをしてるんだけど、なかなか見つからなくて。必要な素材って何？私が持ってる素材なら譲ってあげるけど。イモリの腹綿、コウモリの爪、あとは生きがいいカエルかな。ごめん、どれも持ってない。ううん、気にしないで。余分に素材が取れたらアッコにも分けてあげるね。それだってわからないでしょ。ほら、この文字読める？あれ？うん、あ、でも、あ、あいとも、くする幻のクランペットがあるんだ。そんなの売ってるの見たことないけど。そりゃそうだよ、入荷してもすぐ売り切れちゃうからね。本当に運が良くないと買うことすらできないわけだ。なんだ。自分の幻のクランペットを買ってから最初に話した。ありがとう。いっそ、
飼育者でコソコソしてたんだよね。おとなしなーに見つけた。バイブに来るわかるわ。アツコかなりお前が怖いもの。ではその対処法を書く。何する？今日は気分。対処法なんてあるの？よくわかんないけどありがとうベロチカ。騒がしい。接着剤が欲しいんです。購買部で買え。普通の接着剤じゃダメなんです。封印接着剤が必要なんです。そんなに強力な接着剤を何に使うつもりじゃ？それはそのいろいろ事情があって。まあよかろう。材料持ち込みなら作ってやる。材料って何がいるんですか？マンドレイクの葉が3枚、ミニドラゴンの牙を5つ、それにコーンスターチじゃな。コーンスターチって何ですか？トウモロコシのデンプンじゃ。もちろんトウモロコシを持ってきても構わん。トウモロコシ？食べ物のことならヤズミンカかな。どこかな？
子を手に入れるつてとかないかな。そうね、アマンダは？アマンダが持ってるの？トウモロコシはアメリカの世界一。そういえばアマンダってアメリカ出身だっけ？資料だって聞いたことがある。そうなんだ、アマンダのくせにすごい。お前は一言多いんだよ。違う時間に来て資料があるか確認しよう。